コンドルタクシーコンドルタクシーないんだ。全然違うやつだね。いや今タクシーで移動中。なんかすっげえ美味しいスイーツ食べたくなっちゃった。これで結構いけてるかな。いけてます。いやスイーツ取るかどうか。じゃあ別メニュー企画でもう一本としていこう。ああ、そうしよう。スイーツ。美味しいスイーツ食べたくなっちゃった。できれば高級なやつ。ということで、これでどこに向かってる。ね。でたちかマダムになります。なんか美味しそうなの見つけてくるから。どうもというわけで、なんか雨降ってんじゃん。伊勢丹来たよ。行くよ俺これから。デパ地下に。デパ地下。なんで俺いつもさ眼鏡かけて始まってさ反射に気づいて外すんだろうね。デパ地下行くわ。はいどうも、ただいま時刻3時、おやつの時間です。じゃあ行こう。買ったよ。買ったね。使ったよ。あ、そういえばさ、全然関係ないんだけど、うん、まず、一品目服買ってるね。服買っちゃったね。向かった先、デパ地下じゃなかったの。マコマリア。いい感じでしょ。見えてる。いいね。いいよね。なんか映画とコラボだっつうな。なんかこれも映画とコラボ。同じプリントなんだよ。でも可愛いなと思ってさ。うん。マコマリアのこれなんか買った。なんかさ、そうたまになんか洋服見たいですみたいなことだけど、うん、それ本当？ファッションショー的なのやってくださいって。それ中にはいいよ。それやっても。俺別にそんなにすごいこだわりがないけど、それでも見たいんだったらなんかやるけど。やろう。見たいのかな。俺結構友達が洋服屋さんだったりするからさ、うん、その服とか着るからすごいかっこいいから全然紹介したいけど、そういうのでよければいつかやりましょう。じゃあ行こう。まずコーヒーね。買ったよコーヒーも。いいのかな。よしきに客人だから見えはってフェラーリのタイムカッペにするわ。狐の海かな。おお、かわいい。じゃあまず1000円のコーヒー。はい。あ、もう今ので32円の。うまい。でも普通に言ってるあれより全然コーヒーの濃さみたいなのが違う。このパックの割に。確かに深みがある。深みがある。これはね、俺が普通に個人的に、リアルに伊勢丹のお菓子売り場に売ってるお菓子で、俺が結構一番好きなの。エシレ。エシレのバターも知らないの。知らない。食べてみ。食ってみ。マジうまいから。え、いいの先に。いいよ。俺だってよく食べてる。よく食べてる。うん、うまいでしょ。これマジうまい。わ、マジ濃厚。あと2個あるじゃん。うん。息子と兄さんもらえると思うでしょ。そそってないよ。ちょっと思ったよ。2個ずつかなと思って。あげないよ。お、うまい。後味も最高。次シャインマスカット。今日なんか特売ぐらい売り出してたやつ。シュナックかなってことじゃん。
つかみ取りじゃん。皮ごと食べれる。あ、そうなんだ。シャインマスカット多分2000いくらじゃん、これこれ全部食べれると思ってるでしょ。持ってないよ。息子と兄さんダメだろ。いや、ちょっと持ったよ。ダメだろ。ダメだろ、もうそんな世の中甘くないんだ。もう家族のために買ってるけど一応あげるっていうだけなんだ。やめてよ。あ、食べていいの。いいよ。あ、食べたことないか。びっくりした。うん、うん、これ食べれるね。ダメだもん。やめて、怖いよ。なんだこいつ。なんだこいつ。よく実家行くとさ、フルーツ出してくれね。オレンジ。うん、まあ、フルーツかお菓子大体けどフルーツが多い。コーヒーとね。コーヒーと。じゃあ実家行く。ちょっとなんか行きたいね。今日一やなかった。本買ったの。すごい可愛い。甘くないこれ。見て。あ、さっきのシャインマスカットとか見せ忘れた。エシレとか。確かに。あのインフォメーションの人に聞いたもんね。聞いてたもんね。うん、そうそう、インフォメーションのお姉さんに、ね、すみません、あの高級なスイーツが食べたいんですけど、どこ行けばいいですかね。ちょっと変なこと聞くんですけどつってたもんね。ちゃんとね、ちょっと変なこと聞くんですけど、何言われるかと思っただろう。イタリアアベリーノ産の大粒の栗を贅沢に使用したマロングラッセです。知らないだろ、マロングラッセ。さすがに知らない。知らない。ちなみに値段がこれでなんと1万円オーバーです。15個1万円、1個700円ぐらい計算。そうだね、700円だからね。いいもったいって。うわっ、うわ。伝わるかな。行くよ俺。ダメよ。人生初の700円マロングラッセ。うまっ。うまい。うまっ。どんな味すんの。え、俺もわかんない。そうだね、栗とチョコがもうすごい。じゃあいただきますね。うまっ。あ、うまいわ。すごい、そういうことなんだ。ちょっと特別にじゃあもう一個ずつ。じゃあもう一個いいじゃん俺。カメラの近くで食べるわ。うん、危ない、危ない、やめなくな。うまい、やっぱうまい。スイーツっていいな。確かに。あ、うまいわ。おやつの時間終了です。最高だったね。うまかったな。すぐ終わっちゃうね。確かに。いや、高級だったな。俺の動画ほんといつも大丈夫かって思うんですけど、あの今日も最後まで見てくれてありがとうございます。もしよければチャンネル登録とそしていいねボタンよろしくお願いします。あとですね、なんか言おうと思ったんだけど忘れちゃったんで、これで締めたいと思います。じゃあ皆さん素敵な一日をお過ごしください。じゃあねー。あ、そう、ベルマークだいぶ増えました、うん、みんなありがとう。じゃあねー。
無双な、な、中尾さんさん、秋吉さんさん、キツネさんさん、な、な、中尾さんさん、秋吉さんさん、キツネさんさん、キツネさん。